音声入ってる。びっくりするぐらい今、眠くてびっくりした。はい、やります。いや。ペニで終わって、よし、エロノリ行くかってなったところで、めちゃくちゃな眠気が来た。これは本当に眠いのか、それとも集中力が切れただけなのか判別するためにちょっと運動をします。という、びっくりするぐらい眠い。びっくりする。はバンバンジーにしようかな。あるか。よいしょ。よいしょ。よし。来てからの方がいい。来てから始めてくれ。パティを。ここのところずっとガチ恋 T、クソザコ T を回しておりましたが、今日はズハティで。いいね。エアコン止めたよな。よいしょ。はぁ。よし。今日筋肉痛はなさそうかな。腹筋系のメニューがやりたい気もするし、足かな。股関節。いや、ヨガやりてえな。ヨガ。よいしょ。どっこいしょ。はい。足つけたよ。足がついたよ。電気を消しまして。よいしょ。OK。はい。よろしくお願いします。休憩にはちょうどいい時間だったか。いって、全然、腕に力が。よろしくお願いします。使用上のご注意。お子様がプレイするときは、保護者の方が必ず付き添ってください。十分な準備運動を行ってから、無理のない範囲でプレイしてください。強い痛みや異常を感じたら、すぐにプレイをやめてください。はい。待って、腹巻き取るの忘れてた。腹がな。言えるんじゃ。どっこいしょ。ダメだ、眠くてすべての動作が重い。よいしょ。鼻詰まりかな、やっぱり。ちょっと鼻詰まってるもんな。甘いな。はい、お願いします。十分なスペースを取ってプレイしてください。こんにちは、アドベンチャー77日目です。毎日頑張っていますね、その調子です。2日ぐらいサボってなかったっけ？今日もフィットネスの前にダイナミックストレッチをしましょうか。それではビブリさん、お願いします。ビブリさんに合わせて動きましょう。肩ちょっと痛いかもしれない。やっぱり。肩休み。膝を交互に上げ、リングコンにタッチしましょう。お休みです。膝は前に出すよりもお昼はバンバンジーです。レタス。ラスト1回。有利ねえんだよな。はい、OK です。次はかかと上げストレッチ。内くるぶしを上げてリングコンにタッチしましょう。
じゃがいも膝をと、外側に開くことを意識しじゃましょう。がいも茹でたのあるんだけど、どうしようかな。ラスト1回。人参も一緒にしちゃったから、 OK ですマッシュポテトという感じ。続いてあ、いや、でも背伸ばし一回ストレッチ人参を取り除いてからマッシュポテトにする大きく踏みか。込んで腰を落とそれします。はあり。よっいしょ。膝が前に人参彩りにまマジで最高だよな。よいしょ。体幹のトレーニングにもつながります。最近、普通に白あえに、ラスト1回ずつ。白あえにドハマりしていて、ナッパだけでもうまいけど、その調子です。人参が入ると最後は色味が足を開いて体側ストレッチ。非常にいいですリンね。グコンを持ち上げて体を横に倒します。色味で言えばあそこにコーンを入れたら、トウモロコシを入れたら注意しましょう。綺麗な気がするけど、味はどうかな。息を吐きながら体を倒しましょう。まあいいか、今度入れてみよう。1、2、ラスト1回ずつ。5、6、7。豆食いてえな。ひよこ豆とかそういうのが食いてえ。毎日豆腐食ってるけど。はい。ダイナミックストレッチお疲れ様でした。それでは今日も頑張ってくださいね。見せつけてくる。いやさ、子供たちやるか。なんか子供だけじゃなくて大人もそこそこいない感じがするけど。イエーイ。はい、300XP 感謝。あらすじ。お化けは何かを探しているようだ。中が追いかけるとお化けは消えてしまった。タウンに行ってお化けのことを聞いてみよう。はい。この宝箱を取ってからな。お、いいね。入れる。はい。それはね、待ってました。リングアロー一回外すか。さらばリングアロー。はい。街に来たのに、この重苦しい空気は何だろう。求むチャレンジャー行こう。マーミさんが気になるんだよな。ただいまゲームジムではチャレンジキャンペーンを実施中です。このミッションをクリアされた方には、なんと、キャンペーンボーナスをプレゼント。挑戦される方はこちらで受付いたします。何それ。名前がかっこいいな。アブドミナルマスター。リングコンを使って塔を登り、より多くの得点コミを集めよう。喜んで、ではゲームジムまでお越しください。このミッション中はトレーニングジムのベスト得点が更新されませんので、味からず。あれそっちなんだ。ワープ先かと思った。じゃああれはまた別で出てくるかな。ゲームジムへようこそ中様。ここではクライミングを遊んでいただけます。行きましょう。発行してる。ゲーミング。かっこいいな。30秒以上にどうだったっけこうか。上がる。上がる。ナイス。ナイス。上がりすぎ。ナイス。いい取れたよし。ナイス。いらんとこで飛んだな、今。ナイス。ナイス。イエイ。やったね。感謝ー。ナイスチャレンジ。こちらはキャンペーンボーナスです。かっこいいなアドミナブルマスター、部は入らんな。シックスパックという伝説の壁を乗り越えた者だけが手にする栄誉の証。シックスパックない、まあ、いいか。黄色スキルの攻撃力アップいいですね。着替えたいけど、今のやつずっとスキルなんだったっけ。まあ、とりあえずいっか。全部全部集まったら来ましょう。はい。ろれつ。ろれつ。よし、街に行って。はい。マーミさんがどうしても気になるんだけど。マーミさんもかわいそうに。
レイちゃんの名を呼び続けている姿を見ると、こっちまで悲しくなってくるよ。くびれの歌。ああ、くびれの歌を歌いましょう。くびれ、くびれ、腰のくびれを作るには、腹斜筋、腹斜筋、腹斜筋を鍛えましょう。腹斜筋か。このあたりかな。バンダイツイスト、ロシアンツイスト、バンダイ腰振り、スワイショ。前によく来てた腹筋体操の先生が歌ってた歌なんだが、変な歌だったから耳に残ってずっと頭の中をループしてるんだよ。頑張って語り継いでいってほしい。先生どうしちゃったのかしら。以前は腹筋体操を教えてくれる先生がよくいらっしゃってたんだけど、いつの頃からか来なくなっちゃったのよね。もっといろいろ教えてほしかったのに残念だわ。私の子供が？あ、マーミさん。私の子供を見かけませんでしたか？私と同じ黄色い髪をした女の子なんですが。女の子どころか子供の声すら聞かなかったけど。そんな、私のメイちゃん。ああ、マーミさん落ち着くんじゃ。あんた外から来たのかい。この町だけじゃなく国中どこを探しても子供なんかいやしないよ。みんな突然消えちまったんだ。消えた？子供たちがどこに行ったのか生きてるのかどうかすらわからん状態でな。せめてどこかで幸せに暮らしてくれてたらいいんだが。カーメルン？子供が消えたって一体何が起こってるんだ？残るはあそこしかない。きっとみんなそこにいるはず。あのわけ。上もまた大変そうだな。大変そうだけど、どうしようかな。宝箱は開けたー。宝箱ジャンキーじゃん。でもスキルセット緑か。ちなみに下、こっちは？やっぱりここだ。ちょっと、君！私が見えるの？君は一体何をしてるんだい？お願い、ここにみんながいるの。悪い奴に捕まってるの。ここからみんなを出してあげて。おー。あやしかろう。行きましょう。ちょっと先が気になるので、下げてプッシュを下げるか。320。アサミレックなぁ。そんなに強くはないんだけど。反対攻撃。ロシアンツイストが235で。ハサミレックが、立ち木のポーズでいこうかな。3体攻撃がないんだよなぁ。悲しいなぁ。まあ、しゃあないか。強い3体攻撃欲しいなぁ。赤はははは。いいでしょ、行きまーす。さっきのところもやりたいな。回れるかな？両方回れたらいいですね。いや。あの声、まだ子供だよね。もしかしてみんなって。もう、直敵なんだ。こんにちは。話が早くていいですね。とくりゃよっと。こんにちは。ダーク鬼ステッパー。名前にダークがついてはいのでちょっとで3体か。じゃあ3体攻撃いきますか。プランクから行くの？本当にプランクやるの？やりたくやりますやりたくやります。よいしょ。こうだっけ。
足つけるの？待って、ちょっと待って。見えない。足は、肘、まっすぐ伸ばす。上げるのか。わかりました。しょうがないな。よし、動こう。どうだったっけ？お腹周りをすっきこうか。りさせよう。よしよし、いいぞいいぞ。 1,2,3,4,5,6,7,8 おいわ。1,2,3,4,5,6,7,8 オッケー。1,2,3,4,5,6,7,8 ナイス。ダメだった。1,2,3,4,5,6,7,8 オッケー。いい動き。 1,2,3,4,5,6,7,8いいよ、すごいぞ。 1,2,3,4,5,6,7よし、下向いてたらまた話すわってきた。1,2,3,4はい、オッケー。1,2,3,5,6よしよし、はいよ。きれいきれい。 1,2,3,4,5,6よしよし、 1,2,3,4,5,6,7いいね。オッケー。あと20回。20回 ?1,2,3,4 はい。1,2,3,4,5,6,7はい。オッケー。1,2,3,4,5,6,7,8オッケー。1,2,3,4,5,6,7,8ナイス。1,2,3,4,6,7,8いいね。1,2はいよ。1,2,3 1,2,3 2,2,3上。1,2,3 2,2,3あと10回。3,2,3,5 2オッケー、あと5回。はいよ。いいね、 4,3 いける。はいあと3回。いいね、 2はいやったラスト1回。よっしゃ、ーおえよくやりきったね。焦らないで立ち上がろう。はい、サンキュー。フラフラする。よし、いいでしょう。息を吐きながらお腹に力を入れて。3、4、5。あと6回だけ。1、2、3、4、5。ステッパー。ナイス。さあ、スキルを選ぼう。こんな疲れる。あ、誰も倒せてない。だいぶよかった。コーニーステッパー強っ。マジで言ってる。ハサミレックやるか。ハサミレック。よいしょ。ちょっと待って。はい、ちょっと待って。全然体勢が間違ってる。いや、待って。待って。手と足を待って。2大きく。うまく動かない。まだ、倒れ込んでも、おらんのじゃ。はい。オッケー。はい。演劇も大きく。ちょっと待って。手と足を交差させよう。お、ちょっと話聞いとるか。1、2、はい。1、2、3、4、1、2、4、1、1、2、3、4、1、脂肪を燃焼させよう。1、2、3、4、5、6、7、8、1、2、3、4、5、6、7、1、2、3、4、5、6、7、1、2、3、4、はいよ、1、2、3、4、5、6、7、1、2、3、5、6、7、1、2、はい、あと10回。腹筋が違う。5、6、7、あと5回か。1、2、3、4、ナイス。いって。なんだって。頑張れ。役者疲れとるわい。よいしょ。一体攻撃並び替えるの焦った気がするな。よいしょ。ね、なんだって。上げ下げコンボが415、350、390。8キつえー。やるか。一回やっときましょう。8キロポーズ。8キお願いします。ゆっくり左へ倒そう。
よし、最後まで倒そう。ゆっつっくり戻そう。て。行きます。リラックスしよ無茶を言うなー。はい、吸って。吐いてー。吸ってー。吐いてー。吸ってー。危ない。吐いてー。ダメかも。いや、なんとか。う。しっかり戻そう。吸って吐いて。あー、ダメだ。つきました。はしっかり戻そう。あ左右を入れ替えよう。足もしっかり入れ替えよよし。はい。はい。はい。う。ゆっくり右へ倒そう。行くぞ。よし、最後まで倒そう。ゆっくり戻そう。しっかり背筋を伸ばそう。ダメだった動きが早いよ。はい。もう一回。足を上げて。右へ倒そう。はい。よ。ゆっくり右へ倒そう。ダメだ。今日はダメだわ。はい。足ついております。よいしょ、上げて。ゆっくり右へ倒そう。全然バランス取れねえ。どうした今日は。ダメか。ダメなのか今日は。よし。ゆっくり右へ倒そう。ダメだわ。こんなダメなことあるのかってぐらいダメだな。辛い。ゆっくり右へ倒そう。ゆっくり右へ倒そう。ダメだ。吸収しきれねえ。なんだこれ。ぐらつきが吸収しきれねえ。はい。ゆっくり右へ倒そう。ゆっくり右へ。ゆっくり。ダメだ。はい。全然ダメですね、今日は。ラスト1回ぐらいは成功させたいが。右へ倒そう。はいよ、ちょっと待って。ゆっくり右へ倒そう。よーし。ゆっくり右へ倒そう。ダメだ。悲しい。最高だったよ。はい。余裕を見せている。いいですね。はい。犯罪モーニング。犯罪モーニング行くか。アームツイストやりたい気持ちありけり。アームツイスト。はい。1212121212はい、121212121212121212おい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 、でででででで。1212121212121212ナイス。はいよ。腕じゃなくお腹に力を入れよナイス。う。よし。よし。スキルを選んで。ワンモー行きましょう。さあ行くよ。腕を上げるときに腰が反らないように。よしよし。この調子。1、2、3、4、5、6。よしよし。オッケー。最高。1、2、3、4、5、6。はい、ナイス。いいぞ。
12345よしよしナイス。いい動234 5きよしはい、オッケー。1、4、5、6。いいねほら、来た。1、5、6、7、8。いいねナイス。1、2、3、4、5、6、7。いいよはい、オッケー。完璧はい、1、2、3、4、5、6、7。いいよはい、来た。ナイス1、2、3、4、5、6、7、8。いいねナイス。素晴らしい1、2、きつよしよし1。すごいいや、そんな肉体的な辛さはそんなにいいんだけど、なんか、その、手が、いいよ手が、素晴らしい1、2、3、4、5、オッケ6、ずっと上に上げっぱなしの手が、3、4、6、7、ーオッケーはい、オッケー。いいぞ4、5、6、いいよはい、来たー、ナイス。完璧よ1、2、3、4、5、6。しよしほら、来いやー、ナイス。1、2、3、4、7、8。どうやろうか、ナイス。1、2、4、5、6、7。ナイス。すごい1、2、3、4、6、7。オッケーオッケー。1、2、3、6、7。オッケオッケー。1、2、4、5。ーいいよ肩が。いけるよ1、2、3、4、5、6、7。よしペース上げていこうはいよ、1、2、3、はい。2、2、3、はい。3、2、3、いいよはい。4、2、3、いいよはい。5、2、3、よしはい。あと10回6、2、3、はい。7、2、3、はい。8、2、3、はい。9、2、3、はい。10、2、3、はい。はい、11、はい、12、よしはい、13、いいねはい、14、その調はい、子ラスト1 10。回ナイス肩が。仲間呼んだ。こんにちは。無理せず水分を取ろうねとりあえず真ん中のやつからやっちゃおうか。揚げ酒コンボしようかな。上げ下げコンボはい。よろしくお願いします。ヘロヘロやないかい。なるべく元気よく1、2、3、はい。1、2、2、はい。1、2、1、2、1、1、2、はい。1、2、1、2、1、1、2、はい。1、2、1、楽しくなってきた。はい。1、2、1、2、1、1、2、1、2、1、2、1、1、2、ほい。1、2、1、2、1、1、はい。1、2、1、1、はい。1、2、1、2、1、1、2、1、2、1、2、1、はい。1、2、1、半分。1、2、1、はい。1、2、1、2、1、1、2、はい。1、2、1、はい。1、2、1、はい。1、2、1、1、2、1、1、2、1、はい。1、2、1、はい。1、2、1、2、1、1、2、イェイ。楽しかった。押し込むときあー曲げて3、4、5、6。ナイス。なんか飲んどく疲れて座り込んだ。ハートが少ないよわかる。気をつなんか飲んどくこれ損失なしで飲んどくか。はい、サンキュー。3体攻撃の強いやつ選ぶか。ロシアンツイストやりたいな。もったいないけど一回やっちゃおうかな。ツイストよし、せっかく手に入れたロシアンツイスト使わせてもらおう。
なるべくしっかりとひねろう。はい。右1、2、右1、2、1、2、1、2、1、2、右、左、右、回数がバグってんな。なんだ、60回くらいだな。はい。あれ？あ、行っちゃった。汗が輝いてたよ。寂しい。ビューティフル。はい、ありがとうございました。そっか、ボスだけ倒しちゃうと。ボスだけというか、ボスだけ倒せれば終わりなのか。ありがとうございました。楽しかった。はい。腰を下げて伸ばして。気持ちいい。ビクトリー。選べる？一応。100ぐらいかな。最後座って終わったから、それで、あれ？死んでる。あ、96回。はい、ありがとうございました。楽しかったです。立ち木ポーズ界の第一人者。立ち木なら任せろ。任せられてね。あのでっかい魔物がいなくなったぞ。逃げろ。おなんだ。あれ、お姉ちゃん、僕が見えるの？みんな、僕たちが見える大人の人見つけたよ。ねえ、ほんと？ねえ、お姉さん、本当に私たちが見えるの？たくさん出てきた。ごめんよ。僕らが見える大人の人にやっと会えて、みんな嬉しいんだよ。目覚めたらこんな姿になってて。疲れが隠しきれねえ。パパやママにいくら話しかけても全然気づいてくれなくて。そしたら魔物がやってきた。僕らをここに閉じ込めちゃったんだ。ここから出られたのはいいけど、僕らはずっとこの姿のままなのかな。パパ、ママ。一体どうなってるんだ？なんでこんなことに？僕も気になります。そういえば、僕らに助けを求めてきたお化けさんはどこに行ったんだろう。とりあえず、この辺りをもっと調べよう。ちょっとやりたいけど、今日も、ちょっとだけやっちゃおうかな。はーい。で、ここが、おすすめがヨガやりてんだ。第一のポーズ。じゃあ、アームツイストとか上げ下げを、上げさせていただきまして。全体、船のポーズがあるか。万歳スクワット、ロシアンツイスト。こんな感じ。緑と黄色。お願いしまーす。いくぜ！よいしょ。もうちょっと砂糖足してもいいな。さあ行くよ。いってくそ完全に段ボールに気を取られてたよ。くそい。膝を曲げて沈み切ったら伸ばそう。なんだあれ。あの上には伸ばれないのか。はい。そして、ダメージボイスがひどい。ナイス。僕落ちてくるやつ苦手だな。よし、いって。いったそばから全部落ちとるが。ナイス。こんにちは。反対攻撃？
スキルを選んで。よろしくお願いします。3体攻撃ないんだっけ？ねえわ。はい。じゃあ、船のポーズの方が強いんだっけ？第2ポーズの方が強いな。第2失礼いたします。英雄2のポーズ。よいしょ。なんで台をつけてしまうのか。これがおじさんにわからない。ゆっくりひねろうわー、気持ちいい。う。生き返る。はいはいでー。開くイメージで行おう。はいでー。はいはいでー。はい吸ってー。はいでー。はい吸ってー。あげばば、つま。はいでー。はい吸ってー。はいはいでー。はい吸ってー。はいはいでー。はい吸ってー。はいでー。うっぷい。よし、左右を入れ替えよう。電子レンジで蒸し鶏が足もしっかり入れ替えよできると聞いたので、電子レンジで蒸し鶏を作るぞ。ゆっくりひねろこれが終わったらな。よいしょ。よゆっくり戻そう。いしょ。バンバンジーを作るんじゃいと。でもやっぱり、キュウリがない時点でもバンバンジーではないんだよな。ただの蒸し鶏なんだよな。よいしょ。でも豆腐はあるから。豆腐でタレを包んじゃい。はい。それもな、ごまもあるけど一応。するか？めんどくせえな。鈴のごまでいいんではないだろうか。もうそういうことするからなんかよくわからないのになるんだよな。味はうまいからいいけど、バンバンジーではないんだろうな、多分。よいしょ。完璧だね。ナイスお疲れ様です。はい。ウェット&メッシュありがとうございます。黄色が下がったのか。ちょっと待って、黄色しかない気がするんだけど。スキルを選ぼう。トランク黄色だし。もう立ち木はだって一体攻撃じゃん。船のポーズやろうか。上がってるしな。船のポーズ。前をあんまり見ないで行う攻撃です。よろしくお願いします。まっすぐ前に向ける。ちょっと待って、床と平行？ゆっくり戻そう。吸って。吐いて。吸って。はい、吐いて。吸って。上ほよほ。はい。吐いて。痛い。ありがとうございました。痛い。びっくりした。いや、今は痛くないな。ありがとうございました。金棒にぶつかった分ぐらいは取り戻せたのか、お金。よいしょ。気持ちよかった。はい、行きまーす。ほい。いて。はい。そういうことするんですか？金棒目。よいしょ。おい。こうやってあれでまた金棒が、来なかった。騙された。上か。今日はちょっと肩休みなんですけど。そうも言ってられない。はい、失礼します。肘を少し曲げて、僕を引っ張り続けてみて。いて。ひどい目にあった。ナイス。レベルアップ感謝。行くぜ。よし。もしかしてもう一回
あー、はい。いててててててて、9も落ちてんぞ。10枚か1回当たるごとに。鬼畜。ナイスー。はあ、何体 ?2 体か。3体攻撃がはかどりますね。はい、よろしくお願いします。何にも関係なくプランクとかやりてえけど。アザミレックプランクにしよっか。黄色のアップなんか持ってましたっけ？全然関係ないものだな。黄色、ねえわ。防御力アップ。せっかくだから飲んどっか。はい。やりまーす。ほら、ハサミレックをくらい。全然青と緑なのに。よいしょ。しっかりと足を交差させよ足開いてんな、みどりさん。それはちょっと無理っすね。こんなに開かないっすね。全然割れねえんだけど、77日目にして全然割れる気配もねえんだけど。まあいいでしょう。あと半分か。もう一回黄色攻撃やるつもりだったんだけど。いなくなっちゃった。ちょっと待って。よいしょ。普通に疲れて。ウケる。よっこいしょ。はい、1、2、3、4。ナイスー。万歳モーニングでもやるか。内地のポーズもやりたいけどな。ねじり体側とかやって。第一のポーズやりたいな、久しぶりに。ねじり体側もやりたい。腰をいたわりたい。まあ、さっき黄色高級カップ飲んだのに。はい。まあ、そういうこともあるよね。ゆっくり左へひねろう。ゆっくり戻そう。下半身やお腹、背中の引き締めにおすすめ。はい、よかった。ゆっくり。はいでーす。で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 。よし、左右を入れ替えよう。足もしっかり入れ替えよ入れ替えはしたけど多分そんなにできねえなこれ。う。ゆっくり右へひねろう。ウエストの引き締め効果も期待できるよ。一回まあできればいいか。いいサンキュー。気持ちいい。ありがとうございました。また金棒出てくるんじゃねえだろな。勘弁してくれ。はい、出てくる。はい、右から。はい、右から落ちてくる。間隔が狭すぎる。頑張れ。はい、後ろから追ってくる。追ってくる。ほら、行くぜ。
いって。よし。よいしょ。お、こんなに、まあそら、開けたり、閉めたりして疲れるわ。腰を下げてきつかった。伸ばしてビクトリー。でも気持ちいい。ありがとうございました。100超えて110いかないぐらい。どうやろ。全然100超えてる。100超えてなかった。はい。あとは次回のお楽しみということで。でもなんか街あんな。ステップ参りが熱い。はい、今日はここまでです。自主休校です。かわいいかよ。アドベンチャーお疲れ様でした。まずは今日の運動を振り返ってみましょう。イェイイェイ。ウォーウォー。やったなぁ。継続して頑張っていますね。この調子です。なんと今日で英雄2のポーズ累計600回達成。これはハゴって挨拶して誰にもできることではないですよ。さらに立ち木のポーズ累計差別多分ね、半分ぐらいはうまくできてないんだ。辛い。300回達成です。あなたはもう立ち木ポーズ界の第一人者です。それでは体が冷えないうちにスタティックストレッチを行いましょう。今日は腕とお腹をやや多めに使ったようです。ストレッチメニューも腕、お腹、腰回りを中心にしておきますね。それではスタティックストレッチを始めます。リングコンは使いません。安全な場所に置いておきましょう。両手を上げて左肘をつかみます。気持ちいい。最高。ありがとうございます。いや、これはいいですね。いや、いいっすね。これはいいですね。はい。非常に、二の腕のね、外側が伸びる、内側が伸びる感じがして、大変気持ちがいいんですね。頭が前に倒れないように注意しましょう。今日、シューマイっていうツイッターのボットがあるんですけど、シューマイくんが確定申告チャレンジ失敗したって言ってて、ちょっと面白くなっちゃった。ゆっくり体を戻します。お前、自分で確定申告してたんか。シューマイ。次言ってた。はい。左肩の筋肉を伸ばしていきましょう。なんか、税制の特例は期限が伸びてないものもあるから、早めに、できる人は早めに確定申告しておくに越したことはないみたいな話が流れてきてた。僕は、もうちょっとだけ早めに終わらせましたけど。ギリギリになっちゃう気持ちも分かってしまうので、手を後ろに回し、左の手首をつかみます。手首を右に引きながら、首を右に倒していきましょう。とりあえずこれが終わってご飯食ったら、一見仕事をあげて、健康に。首を戻して手を入れ替え、反対側も伸ばしましょう。いい気持ちいいんだけども、ボロボロだな。ボロボロだな。ボロボロだなが言えない。ボロボロだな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 。ボロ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 。ゆっくり体を戻します。はい。体の前で手を組みます。手のひらを前に出しながら、背中を伸ばしていきましょう。はい、気持ちいい。いや、めちゃくちゃ健康になってしまうな。なってないんだよな。おかしいんじゃない？もうちょっと健康になってもいいはずなんだが。はい。足を広げて両手を上げ、左の手首をつかみます。手首を引きながら体を右に倒し、体側を伸ばしていきましょう。はい。体側。とりあえず、
鶏に下味をつけて、レタスをちぎって、今だと、いいか。順番ちょっと迷うな。鶏に下味をつけたらマッシュポテト作るか。で、マッシュポテトが終わったら、マッシュポテトもあったかいのといいのと冷たいのがいいの諸説あるよな。僕どっちかっていうと、あったかい方が好きかな。いや、どっちも好きだな。マッシュポテト。下味をつけ、ちょっと順番諸説だな。お疲れ様でした。さて今日の豆知識はこれです。でげでん。セルライトって体脂肪と違うの？どっちも同じ脂肪。体の表面がボコボコしてしまうセルライト悩んでる人も多いかと思います。その正体は皮下脂肪。肥大した皮下脂肪が皮膚のデコボコを作るのです。女性は男性より皮下脂肪がつきやすいので、セルライトは女性に多い悩みなのですね。セルライトは単なる皮下脂肪なので、脂肪が減少すれば目立たなくなりますよ。つまりトレーニングと食生活の改善が一番の対処法なのです。なんか昔結構聞いた名前の気がする。最近そんなに流行り廃りなのかな。今日のクールダウンはこれでおしまいですね。それではまたお会いしましょう。ジョイコンの充電も忘れずに。ありがとうございました。楽しかった。よし、これでおしまいじゃ。そうですね。セーブ中が出てからが。この曲が来ると終わりって感じだな。なるほどね。違和感はそれか。マイクどこだ？モーニング。傘はね、ちゃんと自分のものを持っていきましょう。ヘロー。にゃー。そういう意味じゃないと思う。じゃあ、どういう意味だったんだろう。ありがとうございました。じゃあ、お疲れ様でした。僕は午後から頑張ります。午前中はもうあと飯作って休憩します。じゃあね、バイバイ。